そんなに眉間にしわ寄せてたら、可愛い顔が台無しだよ。おい、いつき、しっかりしろ、いつき。おい、起きろよ。はい、サンドイッチ。ベーコンレタスサンド、いかがですか？お前、傘持ってるなら先に言えよ。言う前にお前が飛び出していったんじゃねえか。三道高校演劇部、部長である俺は脚本と演出を担当している。いつきはうちの部を牽引する花を持った役者で、気づけば見とれてしまう。ダメだ、役者のことは公平な目で見ないと。はい、そこまで。いつき、雨降ってる時に上見ないのは正解だな。上見ると目に入っちゃうもんね。スバルは傘を持ってる前もいいな。傘の長さの表現もちょうどいい。そうか、よかった。感覚で演じきるイツキと技術で勝負するスバル、こいつら両極なんだよな。今度の文化祭の主役、どっちにすべきか。何頭抱えてんの、レン。今日の学食の昼ご飯、ラーメンじゃなくてカツ丼にしとけばよかったとか後悔してんの？お前みたいに食いもんのことばっかり考えてねえわ。部長として思うところがいろいろあんの。ふーん、でもそんなに眉間にしわ寄せてたら、可愛い顔が台無しだよ。変な顔。ま、お前がやってんだろ。レンは変顔してても可愛いね。バカかお前。可愛いとか何の冗談だ。僕の言ってること冗談に聞こえる？ひどいな。お前の発言9割冗談だろ。レン、顔がいいのに裏方なんてもったいないよね。俺がいなかったらお前みたいな考えなしのコントロール誰がやるんだ。僕だっていろいろ考えてるよ。部活終わりに買う梅棒コンソメ味とチーズ味、どっちにしよっかなとか。やっぱり食いもんじゃねえか。いつきはいいよな。何も考えてない風に見えて演技はちゃんとしてるし。だから考えてるって言ってるじゃん。梅棒の話はどうでもいいんだよ。なあレン、今度の文化祭、俺といつきだったらどっちを主役にする？それな。その日の夜、配役か。息子のスールは正義感が強くて感情的、側近のカルトスは冷静な判断で他国側に寝返る。とすると敵役なのは、今度の文化祭演目スエルサーガの配役を発表する。主人公のスエルはイツキ。はい。でカルトスはスバル。あ、はい。なんであいつが。文化祭当日、レン先輩、小道具ってどこに置いときますか？ああ、舞台袖の机に置いといてくれ。開演まであと20分、準備は順調だな。お、なんだ今の音。ま、いつき。おい、いつき、しっかりしろ、いつき。どうかしたのか。いつきが動かねえ。マジか。開演まであと20分もねえぞ。代役立てるか。でも俺ならスエルのセリフは全部入ってる。カルトスは練習で俺の代役は入ったやつがいたよな。スバル、イツキがこんな状態なのにやけに落ち着いてるな。そんなことねえよ。イツキ、気がついたのか。スバル、なんで僕を。イツキ、もしかしてスバルが。お、俺はあんなにも。スバル、くそ、俺は主役にレンに選ばれたかった。イツキ邪魔なんだよ。お前、イツキに手出すやつは誰であろうと許さねえ。もうすぐ開演だ。でもこの状態のイツキを舞台には。レン、僕はいけるよ。僕を
舞台に出してほしい。まもなく演劇部による発表です。お前のことは信じていたのに、かくなる上は私の手で成敗する。もはやここまでか。演劇部すごかったね。うんうん、セリフにすっごく感情がこもってて、私鳥肌立っちゃった。いつき、大丈夫か。頭殴られたのに無理して舞台に立つから。ここぞって時はアドレナリンが出て痛み感じなくなるって本当なんだ。お前な。スバル、君もレンに認めて欲しかったんだよね。同情かよ。スバル、今度同じようなことしたら舞台に出れなくするからな。悪かった。くそ。ったく。いつき、よく頑張ったな。レンも助けてくれてありがとう。僕、レンがいないと早死にしちゃうかも。本当だよ。いつき、役者としては目が離せなくなるくらい上手いのに、ちょっと抜けてるとこあるもんな。レン、いつも僕のこと見てるもんね。それは、いつきがドジだから見てやってんだよ。じゃあ、これからも、僕のこと、見ててね。おう。ありがとう、レン。